やる。自分を成長させるものと戦った方がいいよ。ちゃんとして、勝てばいいっていうキラー。成長できます？何がおもろいの？勝手にしろって話だよ、もう。一村人？勝手にしろよ。やめてやるからな。究極の武器を使ってやるからな、俺たちができる。キラーはやりがいを求めてます。いらねえんだよ、キラーのやりがいなんか、まず。俺にやりがいなんだよ、まずこのゲームは。だって俺のゲームなんだもん。なんでキラーにやりがいなのを求めなきゃいけない。キラーにやりがいなんて思った瞬間、俺やめるよ。他の野良の人たちは無茶苦茶でもなんか勝ちを求めてやるけど、俺はもう意味のないゲームはもう捨てるから、成長できないから。それが自分の成長につながるものは接戦のゲームしかねえから、そこで自分が反省するんだよ、失敗したことを。だからこれいねえのかもね。いなそうだけど、でもいるかもしんないから回しとく。復讐がなくなってきたわ。カラスだ。出てくる。でさ、ねえ、わけ。そうなんだろう。あれが終わったよね。天気を変わる。果たして絶対なんだろう。分散だ。ダメだ、分散。両方狙われる方が。
解除した。やはり作戦の分散は合っていた。分散させること、これもファインプレーしたぞ。作戦通り。いやーマジ使えねえな、まず。同じところで回してリスクも取れない。排除してあげるよ。後ろから来てない？排除してあげるよ。この位置なら解除できる。ここの位置から来たらまずい。おい、何やってんだ俺。絶対絶命。油断するな。敵は強い。油断したらチームは負ける。エース、ヒロちゃん、俺がいなきゃチームは勝てない。ドワイトは発電機を回せる。だからこそ回復が必要。うん、分かってる。仕事ができるやつは食わねばならない。ネアカールソンは何をしている。生きてんならゲームやめちまえ。俺は解除もやってんだよ、ジムのために。だから無理しすぎなんだよこいつは。時も考えず、その悪いところは。よし、だからよ、チキン野郎がよ、キッキング癖があるんだよ、もうよ、このネアカールソンのひどいプレー。でも、救助しろ！戦え、な。燃えるんだよ。熱く。エースに。エースでいられるのは、誰よりも思っている。エースが何か、何もしないのか。こっちなのか、発電機は。じゃない、こっちはゲートか。ゲートも上げてくれないし。
こでやられるよ。出ろよ。これや、これや、ヒロちゃん、デッドバロン。よし。スーパーエース。本当の勝負とこディフェンスで防いだぞ。解除したぞゴーストフェイスを。あれを解除した。絶対的な番目。四代目。まあ苦しかったがドワイトを蘇生させる。そして、ネアカールゾンが使えないことは分かってる。しゃがみ癖があって使えないことがもう明確に分かってる。だからこそ、勝負の五代目。エースの誇り。発電機を回せないなら使えねえんだよって、だからそんな。切って回せないんだったら意味ねえんだよ。たった一瞬でもいいんだよ、やるんだよ。うん。割と逆に発電機を回せるタイプだからね。エースが決めたゲームなんだよ。エースヒロちゃんが。結局、ゲートを開けてくれないんだろ？開けなきゃ意味がないっていうか、一階なんだよ。要するに、真ん中なんだよ、はしご、あれは。二人に言うと。真ん中なんだよ。真ん中を行かないと、真ん中に階段があるんだよ。まあ、ここははっきり言うと。ゲートは橋、二箇所なんだよ。まあまあ、橋の方にも、柱、あれはあるけど。多分、そういうことなんでしょ。黄色と緑とこの位置関係がまだ完璧じゃないっていうことで。この人は。うん。ネアカールソンはね、いつか、まあ、トワイトが、ま、自分の身を投げ出しても回してた姿勢とか、俺が、この俺のビッグプレイね、スーパープレイね、ああいうの観戦ならもう枠プレイね。勝者がもう枠プレイだろ、多分。もういっぱいいっぱいの文章がバーって並ぶぐらいのスーパーファインプレイとか、いつかそうなれるなれ。あ。そして成長していくんだ。うん。それを俺は平然とやってんだ、どの試合も。うん。だからこういうヒロちゃんが生きてるゲームってマジで強いっていう。アメクロ派手に自己犠牲の気持ちでチームプレイまであるっていう。恐ろしいプレイヤー。しかも8戦までで恐ろしい、勝てるっていう。平行法がこの通り勝てて、逆境にも強く、ね、アメクロの果てにチームプレイで自己犠牲で、発電機回させるまでもできるっていう。うん。なかなかね、ヒルシャンを崩すことは難しいっすよ。うん。まあ良かったです。楽しかったですね。はい。よし。霊障の方があれだったってこと。楽しかったね。